セミファイナルスーパーフライ級の10回戦が行われます。赤コーナーから出れました白いトランクスサウスポースタイルが石原秀康、これが地元での試合となりますと去年の9月以来1年ぶり、そして試合自体もあの3月のセレス小林と戦った日本フライ級タイトルマッチ以来半年ぶりとなりますサウスポースタイルの石原秀康、今回がプロデビュー4戦目のリングです。対しますフィリピンのルディ・ギダニョ、青いトランクス、身長は157センチと非常に小柄であります。キャリアが65戦、現在33歳というベテランボクサーです。65戦の内訳は32勝33敗10の引き分けをマークしています。今日がですから畑中さん、はい、66試合目になるんですね。はあ、すごいキャリアですね。タイ、フィリピン、東南アジア各国はじめ日本に来たのもこれが3回目といういわゆるこの各地域を回ってのボクサーということですね。ですからもう敵地であるのはもうお手の物といったところであります。石原の身長が170センチ、そして左のボクサータイプ、一方のルディ・イナリョが157センチ、右のボクサータイプです。石原は日本フライ級の3位にランキングされています。一方のルディ・イナリョは昨年フィリピンのライトフライ級8位にランキングされていましたが、現在はノンランカーです。さて畑中さん、はい、ノンタイトルで行われます今日のこのスーパーフライ級の10回戦、はい、石原秀康が龍和龍トレーナーとタッグを組んでの初めての試合ですね。そうですね。どんな点に注目されますか。まあコンビを組んで1ヶ月ですからね、はい、それほど変わることはないと思うんですけども、さっきの尾形じゃないですけども、はい、やっぱり龍先生は力を抜いて、ボクシングをしなさいということをいつも言ってるみたいですからね。はい、リュウバリュートレーナー、あの元世界チャンピオン畠山貴教をそらした名伯楽としても有名です。そして韓国時代に韓国国内チャンピオンを24人、東洋太平洋チャンピオンを14人、そして畠山を含めて世界チャンピオンを3人輩出しています。さあ石原左ストレート、左コーナーに詰めた、イナニョ、イナニョ手が出ないか、コーナーに詰まったイナニョ、いや反撃です。ちっちゃくです、はい、この辺り石原の左、それから右のコンビネーション、左右のコンビネーションですね。いかがですか、今までのイメージ変わってますか。もうちょっとちっちゃく打てるといいんですけどね。どちらもで左ですか。左も右もです。あ、右もですか。はい、伊藤さん、はい、そのあたりリュートレーナーなんですけれどもね、柔らかく小さく、そして動きながら距離を測れということですね。今日の両サイドのレポーターは塩見圭一アナウンサーです。石原秀康はリュートレーナーからまず言われたこと、体が硬い、そしてお前はスピードがないんだと、ただサウスポーだしリーチが長いし、アウトボクシングをやれば君はきっといいボクサーになるよと、こう言われたそうです。ただそのスピードがないとか体が硬いと言われたことが石原にとっては少なからずショックだったようであります。サイド連打を見せました、右のフック、サイドに左ストレート、ちょっとこれは距離がなかったか。さあイナニョがもうサイド連打を振って一気に詰めていきました。さあここから石原どう形勢を挽回するか、体回り込んでいこうという、今回は相手のバディをダッキングしていこうというのが石原の課題ですが、第1ラウンドを行いました。ご覧の帽子をかぶった方がセコンドにつきます龍和龍トレーナーです。畑中さん、この龍先生のこの教えというのは定評がありますよね。はい、そうですね、日本でやっぱり畠山選手を世界チャンピオンにしたという実績ですね。はい、その畠山選手は非常に言うことを聞かなくてだいぶ手を焼いたんだけれどもそれに比べたら石原は随分楽だよと言っていました。力を抜いて打つ、これが今日の僕のテーマですと語っていました石原秀康。第2ラウンドに入っています。畑中さん、はい、第1ラウンド中盤石原もなかなかいい連打を見せましたね。そうですね、いいコンビネーションだったんですけど、もうちょっとちっちゃく打てるといいんですけどね。はい、去年の5月にデビューしました石原秀康、アマチュアでは60戦を超えるキャリアを誇っています。そしてもう本当に素晴らしいキャリアを誇ってこのプロのデビューにリングに上がったんですけれども、ただそこから、これがプロ4戦目、辰吉丈一郎の持つ4戦目での日本タイトルという記録を塗り替えるために今年の3月セレス小林の持つ全日本フライ級のタイトルに挑戦したんですが、7ラウンドにノックアウト負けを喫しました。その時の石原の反省点として、1ラウンドにいきなりいいパンチをもらって、その後はもう手数を出し切って結局僕が勝手に疲れて負けたような気がすると今振り返っていましたね。それから半年ぶりの今日の試合です。ワンツーが入りました。ルディ・ダニョを追い詰めていきます。ぎこちなさ、やりにくさというのを非常に石原選手も感じているようですね。そのあたり畑中さんご覧になっていかがですか。今日はね、なかなか落ち着いて、はい、いいボクシングしてますよ。どんな点が特に今までと違いますか。
やっぱり右ジャブついて距離取ってですね、はい、1個当たった後カチカチカチとコンビネーションを打つあたりなんかは、ただね1ラウンドの最終、30秒ほど、はい、連打来ましたよね、ルディーダニョ、はい、その時のやっぱり対処というんですかね、バーッと来られた時にどうするかといったところがまだ課題でしょうね。右のボディ、そして左上下の内訳、コーナーに詰めた石原秀康、左のボディから右、このコンビネーションです。いろんなバリエーションが出てきました。石原のパンチ、左ストレート。そのディフェンス面という意味では、リュウワリュウトレーナーは、石原は私に言わせればまだまだ子供ですよというふうに言っていました。ただ今回はその相手のパンチをダッキングして広い方にステップを踏んで逃げるというのがディフェンスのテーマらしいんですが、ただ畑中さん、この慎重さですね、はい、パンチをかわすのも石原もちょっと苦労するかなというところもありますよね。いやだから距離を取れば一番いいんですよね、はい、なるほど、リーチの差を生かすというところですね、はい、リング中央です。左ストレート、さらに右、イラニョのガードが少し下がっています。右のフックからボディ下がっていきます。そして左ストレート、左のボディです。そして右、さらに左、ワンツーです。石原のいいコンビネーションが入りました。第1ラウンドもこの辺りからイラニョが反撃したんですが、このラウンドは石原防勢ポイントを取りそうです。第2ラウンドが終わりました。日本フライ級2位、サウスポースタイルに構えます白いトランクスの石原秀康、リングの中央に立ちました。畑中さん、第1ラウンド第2ラウンドご覧になって、この両選手の力、力量、これはいかがですか。まあ、力の差はあると思うんですけどね、石原の方が上、はい、まあ、今までの3試合よりもやっぱり落ち着いて、距離取ってやってますからね、はい、ボディを探ってきます。そして最後のレッドです。さあ怖い、速いブローが入りました。石原、イラニョの方も反撃しますが、ここは距離を下がった。そしてイラニョ、おっと大きな一発を打ってきました。今みたいなディフェンスですか、もっとはっきりと自分の距離取ってほしいですか。まあ、今のはね、はい、イラニョも、あ、そんなに大足がなかった、はい、リングの中央です。さあどこから攻撃を仕掛けるか。石原、左のボディの右、これまではでも大砲一発一発をドーンドーンと打っていく感じの石原でしたけれども、今日はもう一発打ったらすぐに返し、そうですね、さらにダブルトリプルとコンビネーションがね、出るようになってますよね。こういったところでさらに左スエバックで逃げるルディ・イラニョ、さあ足を使ってイラニョが逃げました。カバー上げて、下も打てるようになったですね、ボディをね、はい、はい、そして打った後必ずカウンターでもらわないように、特にイラニョはクロスが得意と聞いているんで、その打ち終わった後を気をつけたいと言っていました石原秀康。サウスポースタイル白いトランクス、増田ジムの全日本フライ級2位のボクサーです。3月にセレス小林の持つ日本フライ級のタイトルにプロデビュー3戦目でチャレンジしました。これは辰吉丈一郎の持つ4戦目のスピード記録を塗り替えようというところでしたが、惜しくも敗れ7ラウンド KO 負け。再出発のためにリュウワリュウトレーナーと新しくタッグを組んでちょうど1ヶ月が経とうというところ、その新しい石原秀康を披露する試合になるか、どんな試合になるか僕自身も楽しみですと言っていました石原。さあ左のエンダー、左ストレート、左ストレート、力がこもっています。石原のパンチ、さらに左、左のボディです。動くんだ動くんだというリュウワリュウトレーナーのアドバイスがこの放送席にも届いてきます。右をついてきます。さらに左、打っては離れ離れては打つという石原のアウトボクシング、まだまだその完成にはだいぶかかりそうです。いや、それはまだ1ヶ月ですからね、はい、ですよね、今のコンビネーションでもやっぱりみんな力込めて打ってますから、はい、やっぱり強弱、いろんなことを今から課題、はい、劉先生もやっていくんじゃないでしょうかね。ボディを打ってみようとイラニョがちょっと威嚇をしました。残り10秒、新しい石原秀康を皆さんにお見せしたいと言っていました今日の試合。第3ラウンドが終わりました。先ほど畑中さんがおっしゃっていた、まだその連打にも力がこもっているという石原選手のパンチですね、はい、そうですね、あそこでやっぱり強弱つけてですね、
空いておるところへ強打をぶち込みたいんですけど、はい、劉先生もまだその左ストレートを打つときにどうしてもパンチを引いてしまう、だから相手も分かってしまうんだということをアドバイスしてますね。そうですね。第4ラウンドを迎えます。ここまでポイント的には石原の方が優勢かなとは思うんですけれども、石原もまだはっきりとこの相手を黙らせるようなパンチ、あるいはダウンを奪うシーンというのはまだありません。左ストレート大きく振ってきました。左左右のボディ、おっともういけた、右のボディです。ダウンを奪いました。イダニョががっくりとマットに崩れました。カウント8、立てません。第4ラウンド石原ボディで沈めました。これまでになかった左ストレートがありません。右のボディでノックアウト勝利、これが新しい石原秀康になるのかどうか、非常に楽しみな試合です。リュウトレーナーと組んで、そして最初の試合になりました。教えられた通りいきましたか？まだまだだと思うんですけども、まあ、できないなりに少しでも教えてもらったこと一つでも出せるようにって思ったので、いつもの自分をコントロールしながらやることだけ考えたんで、ちょっと嬉しいです。ありがとうございます。本当に今までは力一辺倒という感じがあったんですが、しかし今日は強弱を使ったマイボクシング。そうですね、強弱までは言ってないと思うんですけど、力抜くことだけ考えたので、楽しんでやれといろんな人からアドバイスされましたし、そうですね、まああんまり楽しめなかったですけど緊張してたんででもいい再スタートになったんじゃないですか？そうですね、まあ自分としては納得するレベルまで近いところまでで、今日の時点では組み立てて持っていけれたと思うので、はい、それは自分の中では評価してます、はい、これからまたチャンピオンへの道歩んでください。ありがとうございます。一生懸命頑張りますので、またよろしくお願いします。おめでとうございました。石原選手でした。